シェンファ。何、リョウ。お父さんは何か言ってなかったのか、最後に家を出るときに。ううん、何も。いつもと変わらない。そうか。ただただただ洞窟に向かう父が何度も振り返って私を見ていたのを覚えてる。そうだったのか。もしかするともう帰れないことを分かっていたのかもしれない。おはよう、リョウ。おはよう。よく眠れた？ああ。村へ急ごう。こうやって歩いてみるとシェンファーの家は随分村から離れてるんだな。ああ、そうね。何か理由が？石切り場。石切り場？そう、あそこは特別な場所。私も入ってはいけない。そうか、特別な石切り場を守るためにあそこに家が。きっとそうだと思う。父は何も教えてはくれなかったけど。そうか。あの石切り場の竜と鳳凰は一体何のために？わからない。でもあれはシェンファのお父さんが掘ったものなんだろう？うん、きっとそう。でも父一人じゃないと思う。一人じゃない？どういうことだ？多分何代も前から続いてきた仕事。何代も？じゃあシェンファのおじいさんとかも？うん、そのもっと前も。シェンファは昔の話を聞いたことがあるのか？ううん、何も。私が大人になったら話すと父は言っていたけど。じゃああの石切り場が昔からあるのをどうして知っていたんだ？この村の人はみんなそうだから。みんな？うん。石堀氏は何代も前から石堀氏。漁師もそう。畑を耕す人も牛を育てる人もどれも何代も前からずっと続いている。そうなのか。それがこの村の暮らし。
ここは道場か。そう、ここは武甲館といって、この村に古くからある道場。武甲館。昔はここへ入門するために遠くからいろんな流派の剣法家が集まってきた。でも今は訪れる人もいない。そうなのか。亮、時間があったらここで練習するといい。俺もいいのか。うん、今は剣法を志す人すべてに門戸が開かれている。うん、新たな修行者かの。え、うん、日本人か。はい。ここは武甲館。何百年もの間、多くの剣法家が修行を積んできた古の道場じゃ。何百年も。もし進む道を迷った時には、ここで修行を積み技を磨くがよかろう。ここで修行ができるんですか。うん、修行ばかりではない。修行の成果を試合で試すこともできる。やります。試合か、よかろう。ではまずベニトラが相手じゃ。ここでは最下級の武装じゃが侮れんぞ。させるな。せい、し、はい、う、せい、もらった。この程度で、うわ、お、なんの、た、し、うわ、甘いぞ。お、せい、し、お、は、せい。行くぞ。タイヤ。なんの。ふっ。ふっ。せい。そう。せや。最後はいい。うわ。タ。ふっ。そう。しゃ。どうじゃ。武甲館に入門するか。はい。お願いします。うん。お主の名は。葉月亮です。では、その名の札を用意しよう。まずは、最も下の段位からじゃ。段位？うん。上位の者と試合を行って、勝てばその段位に昇格するのじゃ。訓風を積み、日々怠ることなく修行に励みなさい。シェンファを待たせるわけにはいかないな。花橋を渡った先に店があったな。ああ、東おじさんの店。東おじさん。そう、みんなに必要なものを何でも売っている店。そうか。亮、食べ物は持ってる？食べ物？そう、お腹が減ると走れなくなる。そうか、そうだな。だから食べ物は前もって用意しておいた方がいい。村へ行けばお店で売ってるから。ああ、わかった。
よう、この草。これは…これは肝臓という生薬、漢方薬の材料になる。生薬、これが薬になるのか。八花村には肝臓以外にもいろいろな生薬が生えているの。それはどこにあるんだ。どこにでもあるけど、見つけるのはちょっと難しい。そうなのか。でも東王子さんの店に地図があるはず。地図があるのか。漢方薬になる組み合わせの生薬を揃えると東王子さんの店で買い取ってもらえる。そうか、覚えておくよ。シェンファを見失いそうだ。急ごう。村の広場の少し先に高い塔があった。あれは、あれは村の鐘楼。鐘楼？山火事が起きたり危険が村に近づいた時に鐘を鳴らして知らせる。それであんなに高いのか。うん、村のどこからでも見えるから道に迷った時の目印になる。そうか、鐘楼を目指せばどこからでも広場に戻れるってことか。うん、わかった、覚えておくよ。すみません。ん？なんだい若いの。俺様に弟子入りしたいのか。ああ、いえ。お前さん、素人だろ。名前は？葉月亮です。亮か。お前さん、運がいいぞ。どんな素人でも一人前に育てる。それがこの俺様、蘇自由だ。何しろ俺様は陳式太極拳を極めた。いや、結構です。なんだおめえ、俺様の実力を信じてねえな。ああ、いえ、そういうわけでは。よし、俺様の腕を見せてやろうじゃねえか。ここで俺と手合わせだ。ああ、まあ構いませんが。よし、後悔しても遅えぞ。リョウだっけ。Hurry up!
でや、ほれ、はい、ほれ、ふ、ほれ、はい、ほれ、とわ。ありがとうございました。どうだ、俺様のような達人とやるといい修行になるだろう。え、そうですね。またいつでも相手してやるからな。すいません。あなた見ない顔ね。月宝さん、この人は私の友達。どうも。あら、そういうことだったの。最近村に来たゴロツキを見ませんでしたか。王さんの家に来たみたいなのよ。ブンさん話してくれないけど。リョウ、ブンさんに話を聞こう。王さん家の奥さん。そうだな。ありがとうございました。あなた、大事な人がいるのに無茶しないでよ。大事な人？シェンファのことよ。いや、俺は。あら、おばちゃん、おせっかいだった？どうも。誰かいませんか？いないみたいだな。誰かいませんか？留守か。誰かいませんか？いないみたいだな。ちょっといいかな。よそ者に話すことはない。聞きたいことがあるの。え、シェンファ、どうしたんだ？この人はリョウ、私のお友達。そうなのか。ちょっといいかな。うん？オーブンさんを探してるんだ。よそ者に話すことはない。メイよ。なんだいシェンファ。オーブンさんを見なかった？花橋の方へ出かけて行ったよ。ありがとう、メイヨ。いや、俺はその…
セジンさん。なんだ？リュウさん。リョウだったな。どうも。まさかシェンファが男を連れてくるとは。村の連中もびっくりだろう。いろいろ言われてないか？いや、俺は。おっと、おしゃべりが過ぎた。セジンさんに叱られちまう。あの、なかなか現れないな、ゴロツキどもめ。俺の手で締め上げてやりたいんだが。そうですか。あの、ちょうど暇だったんだ。そうですか。ゴロツキを見張れと言われてもここを通るわけじゃなし。しかしハッカソンに入る道はここだけだし。はあ。リュウさん、お前も一緒に見張りに立つか。これでもなかなかきつい仕事だぞ。そうですか。ここで魔法の鍛錬ができるな。やっていくか。魔法か。やっていくか。もっとやってみるか。いや、後にしよう。寸剣ができそうだ。やってみるか。寸剣か。やっていくか。
続けてやるか。またにしよう。こっちに行ってもしょうがないな。あの、お前も一緒に見張りに立つか。これでもなかなかきつい仕事だぞ。そうですか。ここで釣れるな。
丸一だよ。すいません。あら、いらっしゃい。兄さん、お年玉はどう？丸一だよ。あの、おしゃべりよりも遊ぼうよ。うちの丸一楽しいよ。いや、俺は。遊んでくれないの？寂しい。一攫千金、生薬はそんなに儲かるのか。もらっておこう。これはよし、もらっておこう。すいません。え、何？文さん。シェンファ？この人はリョウ、私の知り合い。あら、そうなの。ゴロツキの行方を追ってるんです。ブンさん、お家にゴロツキが来たの？そうなのよ。でも旦那がすぐに追っ払ってくれたの。こういう時はすっごく頼りになるから。そいつらは何をしに？こっちが聞きたいわよ。石堀氏はどこだとかわめいてて、私は奥にいて何も見てないし、あとは旦那に聞いてみないと。そうですか。リョウ、セジンさんに話を聞いてみよう。ブンさんの旦那さん。そうだな。ありがとうございました。ありがとう、ブンさん。すいません。なんじゃ。生薬をセットで持っとったら買い取らせてもらうぞ。これはなかなか良いものじゃ。また生薬が揃ったらいつでも売りに来てくれ。いや。え？ちょっといいかな。なに？あ、シェファー。リン、ちょっといい？ビレーのお父さんを見なかった？見てないよ。そうか。ちょっといいかな。
ねえねえ、お絵かきしよう。シェーファーも一緒。今時間がないんだ。また来るね。ちょっといいかな。うん。王世人さんに会いたいんだ。よそ者に話すことはない。メイよ。なんだいシェンファ。王世人さんに会いたいんだ。世人さんがどこにいるか知らない？王さんは花橋で晩をしてるんじゃなかったっけ。そうか。ありがとうメイよ。リュウさん。ダイドウさん。どうした二人揃って。王世人さんは。世人さんに会いたいの。世人さんは老海山の方へ見回りに出てる。この先だ。看板が出てるからすぐわかるだろう。そうですか。すみません。なんだどうしたんだ。二人揃ってこんなとこへ。聞きたいことが。ゴロツキの行方を追ってるんです。あの夜二人組が来たでしょ。ああ、長髪の大男とスキンヘッドに蜘蛛の入れ墨のある男だ。詳しく聞かせてください。真夜中に寝てるとこへ押し入ってきたんだ。石堀氏はいるかって大声で怒鳴り散らしてな。うちは違うって追い出したらすぐに帰ってったけど。他に心当たりは。その後どこへ行ったかわかる？それはわからないが、俺も他にも二人組を見たやつがいるよ。酒場で会った男が話すのを聞いたんだ。顔に傷のある胴元だ。どんな傷ですか？大きな傷だ。頬にざっくり。りょう、その胴元に話を聞こう。ああ、探してみよう。リュウさん。リョウか。世人さんには会えたか。はい。しかし現れないな、ゴロツキどもめ。俺の手で締め上げてやりたいんだが。そうですか。シェンファー、
何？ここからは手分けをして胴元を探そう。俺はこの辺りから広場までを探す。シェンファは広場の先の集落を探してくれ。わかった。じゃあ、後で。ああ。すいません。おう、木札交換だね。聞きたいことが。顔に傷のある胴元を知りませんか？そういうのはここにはいねえと思うぞ。そうですか。胴元にとっちゃ顔も商売道具の一つだ。こわもてが過ぎると女にモテねえしな。はあ。いろいろ種類があるんだな。父さん。なんじゃ。顔に傷のある胴元を知りませんか？そんな胴元おったかいの。遊楽園へ見に行けばわからんか。わかりました。ありがとうございます。ジユさん。どうしたよ、リョウ。顔に傷のある胴元を知りませんか？石投げ屋の親父だな。あの顔は一度見たら忘れねえよ。どうも。すみません。おお、お兄ちゃん、一勝負どうだい？顔に傷、この胴元だな。ん？何か言ったか？聞きたいことが。なんだ、客じゃねえのかよ。ゴロツキを見た人を探してるんです。ああ、あいつのことか。その人はどこに？まあ、教えてやらねえでもねえが。はあ。最近、ちっと腕がなまっててな。どうだい、手合わせでもしねえか？手合わせですか？ああ、俺に勝ったら教えてやるぜ。どうだい。やります。せや、いくぞ。もらった。すげえな。せい、やりゃ。こんなもんかよ。なんの。へっ、せい、やりゃ。うっ、せい、そりゃ。残念だったな、兄ちゃん。はあ。クンフーが足りねえようだな。まあ、武甲館にでも行って一から出直すこった。武甲館。
すみません。ああ、お兄ちゃん、ゴロツキを見た人を探してるんです。俺と手合わせして勝ったら教えてやってもいいぜ。やります。逃がさねえ。やるな、兄ちゃん。いえ、俺もちっとばかし昔を思い出したぜ。それでゴロツキを見た人はどこに？ああ、そうだったな。花鳥風月をやってる堂本だよ。ゴロツキに絡まれたらしいぜ。その人は？たまたま飲んでて相席しただけだから、どこにいるかなんて知らねえよ。そうですか。ちょっといいですか？いらっしゃい。お年玉はどうですか？聞きたいことが。これはお年玉と言います。玉を落として商品をゲットしてください。花鳥風月の堂本を知りませんか？私の知らない人ですね。そうですか。すいません。あら、いらっしゃい。兄さん、お年玉はどう？丸一だよ。聞きたいことが。花鳥風月の堂本に会いたいんです。せっかく私が誘ってるのに、それはないんじゃない？いや、俺は。あのおじさん、夜7時にならないと来ないわよ。来るのは夜7時きっちり。私と違って几帳面なのよね。そうですか。ねえ、しようよ、お年玉。また来ます。もう。これは。あら、いらっしゃい。じゃあ選んで。あたしじゃなくてダイをね。どれだけかける？今回は運がなかったね。もう少し続けようよ。
じゃあ選んで。あたしじゃなくて大をね。どれだけかける？ここでやめたら男じゃないよ。続けるでしょ。やめておきます。また来てね。すみません。なんじゃ。いっぱいやるか、兄ちゃん残りでな。酔っ払ってるのか。わしは酒を飲んどるだけで酔っ払っとらんぞ。サイコロか。上でやったりいかがですか。どうぞどうぞ。何枚かけますか。では私から。合わせて8。これは難しいですよ。頼んだぞ。合わせて12。おめでとうございます。手堅いですね。まだ続けるでしょう。また今度にします。お待ちしてますよ。遊ぶならまずは木札だ。10元で木札100枚だ。いくら買える？またにします。おう、また来てくれよ。
ここにもあるのか。はい、いらっしゃい。よし、台を選んでくれ。どれだけかける？ここで終われないだろう。もう一回どうだい？やめておきます。気が向いたらまた来てよ。